高松競輪開設69周年記念、2日目を終えました。二次予選の、B 斉藤俊信また武田豊樹というこの名前のある選手が、まくりを決めて、やっぱりこの競輪界支えてきたこういう人物の、本当46歳47歳といった年齢なんですけれども、本当に衰えず戦い抜く姿勢素晴らしいなというのを、感じさせてもらうことができました。二次予選の A に入ってからは池田紀明と香川雄介、初日の一次予選は、勝って当然というぐらい、有利な構成でもあり力もあるという形だったんですが、この二次予選の A、地元の2人がこうやって連勝で勝ち切れるというのが今のこの中四国の充実度でもあり、この2人の地元記念にかける思いの強さ現れていたなと思います。メンバーも強い構成だったので、なかなかこう勝ち切れたのが、本当にこう見た目以上に容易ではなかったように思います。また中川誠一郎の大まくり、そして松浦雄二が最終レースは鳥取雄吾を、車間を切って、丁寧に残してワンツー、吉田純平が伸びてきて、鳥取3着かなとちょっと思われたところですが、2着に残しきった絶妙さ、やはりこの前で戦ってくれている選手を援護するというこの松浦の思い、非常にいい形で出ていたと思います。準決勝ではまた鳥取松浦連携しますし、その人が香川雄介になります。そういった熱い構成になっている準決勝から狙いを出していきます。準決勝からは10レースを狙います。並びは2番5番7番、太田龍馬、池田紀明、水戸貴則、1番4番9番新山恭平、菊池敬翔、斉藤俊信、8番3番6番津村幸次郎に中川誠一郎、八谷正俊、九州の並びがやはり気になるところであったんですけれども、津村中川という並びは過去にもちょっとあったわけですが、ここも津村がもちろん前で頑張りますと、もうかなりの気合いの入った表情であり、また口ぶり、八谷正俊、しっかりここはもう福岡福岡ですけど九州一つということで、まとまる、もうこの、津村中川八谷3人ともこの笑顔の多い、和気あいあいとした雰囲気、この九州コミックラインと書かせてもらってますが、笑顔で5つ、レースではやるべきことをやる、相手は新山恭平、太田龍馬と強烈なんですけれども、津村がしっかりかけて、中川がここはもう番手から出ないと話になりませんから、しっかり出る、八谷正俊、流れ込む36、ちょっと絞りました。中川から手広くというのが本来は丁寧なんでしょうけれども、八谷正俊が実は今節ラッキーボーイ、流れが来ていると思います。36に絞って、津村だけはちょっと残れないと思い、36から津村を切った流しにします。準決勝の10レースは九州の二段掛けを狙いました。11レースちょっと元気がない三谷隆起、村上博之とここワンツーを決められるかというところが、最大の注目になります。そして12レース鳥取雄吾に松浦雄二と香川雄介、松浦ここも本当なら鳥取を残すということが、大前提にはなりますけれども、ちょっと2日目とは違うのが後ろに香川雄介がいるというところになります。鳥取も松浦だけでなく香川にもチャンスをという走りになると思いますので、松浦から香川という車検、ここが本戦になってくると思います。